いうことなんですけど、はい、というわけで皆さんご苦労様です。8月ね、13日の夜から8月15日にかけてね、大雨が、ね、岡山県で降りました。で、かなりのね豪雨で、で、かなりね水の被害というのもたくさんありました。で、このね今いる後楽園のね旭川の河川敷もかなりね水があったんですけど、今だいぶ引きました。で、今日はねちょっとねその、まあ、こういうこんだけ降ったらこんな感じだということで、お伝えしようかなと思うんですけど、まあ今日はねあの水害の、お手伝いのついでに、撮影しようかなと思います。で、この前にもね関係者いるんですけど、ちょっとね非公開ということで、やらせてもらおうかなと思います。はい、というわけでよろしくお願いします。ここもね、歩道が水没しているため通行できませんというか、もう完全にね水が減って、まあ、こういう状態なんですけど、まあ、あそこにね橋が、ある、まあ、あったんですけど、流されてしまったということです。ちょっとこちらからね見えないんですけど、ちょっと確認しようかなと思います。でね、やっぱりあのすごいね水が、ここまで押し寄せたということで、かなりねえぐれてますね。で、水はねおそらくねこの階段の一番この辺一、まあ、上から一段目ですね、あの辺まで来たんですよね。だから普通にあのところで ランニングしてる人とかいたんですけどね。で、あの8月の15日の12時ですねに危険な水位まで達したという情報がありました。はい、対岸の方に、来ました。で、こっち側はね入ることができるんですけど、向こう側は立ち入りができません。後楽園の関係のテリトリーになるので。で、この橋がね流されたということですね。普段は渡ることができるんですけど、まあ、こんな感じになっているということで、まあこれ視聴者さんの話によれば、まあ、流されてもねワイヤーがついているので完全にね流されることは、ないということなんですよね。でもものすごいね力があったのかなと。もうねこのね草を見るとかなりの、勢いあったのかなと。はい、で、向こうにもねちょっと見えるかわからないですけど、大きな木が、流れていると。ということです。ちょっとこれはびっくりですね。かなりえぐれてます。で、向こうもね同じくえぐれてたんですけど、で、まあ、水は本当にこの遊歩道のあたりまで来たそうです。まあ、このエリアはこんな感じです。はい、というわけで、旭川ダムに来ました。ですね、まあ水位がどれぐらいあったのかっていうのが気になるところなんですけど、見えますかね、このちょっと色変わってるところ。ね、2メートル、3メートルぐらいですかね、水位が下がってるんですけど、まあ、明日、明後日のね、雨を見越して
放流してるのかなって思うんですけども、はい、まあこんな感じの朝日川ダムなんですけども、まあ、備中川と、まあ、その勝山からのね水、川の水がね合流しての、まあ、その後にね小谷川とかちっちゃい川あるんですけど、まあね結構水が集まりやすいんですかね。もう初めてねこの中に入るんですけど、ここからね密の方に流れていくわけですけど、こんな感じなんですね。こんな感じなんですね。すごい量ですね。ちょっと向こうの方まで行ってみましょう。で、先に見えるのがなんか公園のようですね。はい、ここもね旭川になるんですけど、先ほどの旭川ダムから、まあ、車で5分ぐらいの距離ですかね、来たんですけどね、ここもねかなり水がもうギリギリですよね。ギリギリというかもうかなり上の方まで来てて、今ね放流してるんですけども、急ピッチで放流してる感じですね。まあそのここから下のね水量調節しながら流してると思うんですけど、もうものすごい量です。はい、というわけで竹部町の福渡りに来ました。まあここもね 一度撮影したんですけど、すごいことになってました。もうこの辺までね水が来てました。もう普通にね車とかが出入りしている感じで、で散歩してる人もねいたりするんですけど、まあ現状こういう感じだということなんですけど、ちょっとね歪んでますね。わかりますかね。ちょっと歪んでます。川の、ね、流れもやっぱりすごいですね。やはりダムの、ね、放水量も限界なのかなと思うんですけど、まあね、もっと流したらもうこの辺まで流れるので調整しながら流してるのかなと思います。はい、いう感じですね。
はい、でちょっとね参考にしてもらいたいんですけど、まあそんなにね規模は大きいわけじゃないんですけど、まあこっちに旭川があって、でこちらにねちっちゃい川があるんですけど、ね、ちょうど合流地点なんですけどね、まあ、よく見たらわかるのがこっちからのね、流れによってちょっとねなんか押し戻されてるような感じでもありますね。わかりますかね、向こうの辺とか。まあ、ウォーターバック現象に近い感じだと思うんですけど、まあ、そんなにね激しい感じじゃないんですけど、まあ、向こうの方にね行ってるということで、まあ、こういう現象も普通にあるということで、まあ、部分的ではあるんですけど、まあ、今回ね、被害の大きかったというか結構激しかったところを、重点的に、ね、撮影したんですけど、まあねちょっとねわからないですよね、こういうあの感想というかね、毎回の変化してるんですけども、やっぱりねダムの放流でだいぶ状況がね変わってくるのかなと思います。まあそれだけねわずかな短時間の間で激しい雨が、降ってるということなのかなって思います。これからねちょっとまた雨の日がね続くかと思うので、まあ、これを参考に、まあ、こういう感じなのかと、思っていただけたらなと思います。まあ、全体的に見てねあと半日とかあと1日降り続いたら、本当に災害レベルなのかなと、本当に災害というかその大きな、ね、災害になるのかなと、九州地方とかの方にね。はい、というわけで皆さん、備えを、ね、しっかりして、安全にね、お過ごしください。というわけで、今日もありがとうございました。引き続き、またスピチューブの方もね、よろしくお願いします。それでは、失礼します。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォロー、よろしくお願いします。この動画をいいと思ったら、グッドボタン。悪いと思っても、グッドボタン。チャンネル登録もよろしく。皆さん、ご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。